僕は35歳の時、完全に絶望していました。ブラック労働の会社員生活を抜け出せず、収入は平均にも届かない。金なし、時間なし、恋人なし、30代も半ばを過ぎて、若さもどんどん失っていく中、元来ポジティブだった僕も悲観的な考えを頭から追い払えなくなったんです。でも最終的には自分の人生、まだまだこれからだという思いを捨てなかったから、そこからの逆転開花ができたんです。あなたもまず、ここからが人生の本番だと考えてください。そう考えるだけで人生のシナリオが書き換わるんです。年齢を理由に何かを諦める必要なんて、今の時代には無用なんです。45歳でのゴール再設定が全ての再起動のスイッチになったんです。そこからの人生は強くてニューゲームみたいな感覚です。50年近い人生を歩んで培ってきた経験と知識、人生の知恵を持って10代後半から20代の人生をもう一度歩むような新鮮な感覚を楽しんでます。この動画を見ているあなたにも同じことができるんです。